キヤックのオープンリールデッキ X2000M で音楽を聴いてみた。皆さんこんにちは、こんばんは、早乙女切葉です。今回はティアックのオープンディールデッキ X2000M で音楽を聴いてみたと題して、オープンディールデッキで録音された音楽を聴いてみたいと思います。オープンディールデッキとは、昔テープに磁気を塗った素材に音を録音するという当時画期的な録音再生機材のことです。その後の録音再生機材は、カセットテープ、ダットテープ、DCC テープ、MD、CD、そして現在使われている IC レコーダーと進化を遂げ、このような大型の録音再生機材を使うことはほぼなくなりました。今回は、その中でも有名なティアックのオープンリールデッキ X2000M で録音された音を聞いてみたいと思います。音はローディのスピーカーで再生した音をオーディオテクニカのマイク AT8022 で録音した音をお聞きください。それではどうぞ。
かがでしたか？今回はディアックのオープンリールデッキ X2000M で音楽を聴いてみたというテーマでお送りしました。次回もお楽しみください。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いいたします。